コロさん、本物パンさん、声マネキングお疲れ様でした。どうやら私の耳も順調にエッチ耳に育ってきたようです。本当？水の中の音切らしてたので今度おかゆの使わせてもらうね。水の中の音どんなんだったかもう忘れてしまったけど、なんかエッチ耳に育ってそれがいい具合に聞こえてんならまあええか。声系むずいんだよ。ね、これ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 みんな側でね、うまい具合に調理してくれるのが一番いいよな。やっぱこっちからさ、こちらエッチな食材ですドンってやると YouTube くんが連れて行けってやる可能性あるけど、普通の食材をみんなが勝手にエッチにさ、料理する分には平気だもんな。みんなにはこれからの時代、そういう風に自ら調理する力が必要になってくるかもしれないからね。みんなは料理のスキルを、耳を鍛えていかなきゃいけないかもだね。連れて行け。そうだよ。おまがときのあきらさん。